なのです。いつもは布で何かを作っている私なんですけれども、やはりシーズンが来ると編み物をしたくなります。今はグラニースクエアといって、このような基本的なモチーフを作っています。今回はグラニースクエアを編んでいるところを見ていただこうかなと思っています。とても楽しいんですね。基本的なことなんですけれども、何かを作るっていうわけではなくって、ただただ色を楽しむっていうことで私は編み物をやっています。まずは基本のモチーフを作って色遊びですね。それをしています。3色あればいろんな感じにできますのですごく楽しいんですね。ウール 100% のものもあればアクリルたわしに代表されるように100円ショップでも売られている糸もたくさんあります。これはバスマットなんですけれども足を拭くマットなんですけれどもこんなのも可愛くて作っています。何かを作ろうと思うとすごく大変なことになるんですけれども糸があるから何かやるっていうような編み物が私は大好きでだからとってもいろんなものをやりかけて編みかけてもしかしたらワンシーズンそのまま置いておくっていうこともあるんですね。そして次のシーズンに出してみてあこれはこういうふうにしようと思って作り始めたのがこれなんですね。こちらの作品はまだ何にするか決めてないんですけれどももう何にも考えずにどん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 やってたら大きくなってきたので何かのカバーにしようかなと思っています。それと同時に少しずつ少しずつ残った毛糸が整理できたらなと思ってトライしています。こういうふうにしていくととても色遊びが楽しくてこちらは編み物をしているようなんですけれども縫い物の方の生地選びとかにもすごく参考になって楽しいです。ではちょっとやってみたいと思います。それでは編んでみます。長編みを入れて1つ鎖目これの繰り返しだけなんですよね。これってなんかすごくね単純なんだけどほっとしてきます。編み物はこの針と糸とハサミがあれば場所を取らずにどこでもできますよね。編み物を専門にされる方は縫い物と比べてそれがいいっていう方もいらっしゃいますね。本当にそうです。私も何かを縫っていながらあちょっとやろうっていう感じで出してきては本当に没頭してしまって縫い物の方を忘れてしまう時もあります。それがまたいいですよね。編み物は棒針とこのかぎ針と2種類あるんですけれども私たちが小さな頃はかぎ編みがねこのかぎ針が主体だって本当に何十年も忘れてたような感じなんですね。この四角のモチーフのことをまずは座布団カバーとかを作ったりしてもう本当にそのちゃんとしたものじゃなかったけれども編めたことがすごく嬉しかったです。編み物は縫い物と違って少しねずれていっても後でこうキュッと引っ張ったりして調整できたりするんですよね。それがまた良い、いい感じにもなってきます。音楽を聴いたりしながら自分のリズムをこんな風にとって編んでいくのがすごく楽しいです。いろんな複雑なものも作ってきたんですけれどもねこういう単純なものを黙々と作るっていうこう原点に帰れた感じでとても嬉しいです。こんな感じで編み進めています。私の編み物をする時の癖なんですけれどもさっき赤い方に行ったかと思うと今度はこのやりかけの大きいところに行ったりとか棒針に行ってみたりとかいろんなことをするんですね。でそれは
いいか悪いかわからないんですけれども、なんか私はあっち行ったりこっち行ったり編み物の場合はしてしまいます。それでこの大きいのもなんかやっては今度はこっちみたいな感じで、え、今度はどれみたいな感じでね、こんなのもね決まりきったことじゃないので、そういうのも楽しめたらいいかなって思っています。続きをやってみます。これは細い2色の糸を合わせてなんか1本に合うようにしてるんですけれども、少しずつ残ったものもこうして2本を重ねていくと思ってもない色が出て楽しいです。編み物ね、もしかして初めてっていうね人は何をやってるかわからないと思うんですけれども、こんな風にして編んで、ただただ同じことを繰り返してこんなに大きいものができます。また編み物の世界もすごく楽しい世界だと思っています。編み進めているうちに、この次はどの配色にしようかなっていうふうに思ってこう進んでいくのが楽しいです。もし編み物の経験者の方で私のようにもうたくさんたくさん糸が余ってらっしゃる方は、原点に戻ってグラニースクエア、かわいい名前がついています。トライしてみてください。